どうも、セリカスイミングのセリカです。本日の動画は、誰でも簡単にできるバタフライを楽に泳ぐためのテクニックをご紹介していきます。それでは行きましょう。まずは通常の速度のゆっくりのバタフライを見ていきます。これでもまあゆっくりな方ですね。続いて10分の1の速度で見ていきます。まあ、今回誰でもできるということで、おそらく誰でもできるとは思うんですけど、まあレベルは関係なく、技術、水泳歴関係なくできる、今回は楽にバタフライを泳ぐコツを全部で3つご紹介していきます。まず一つ目、深く潜るです。簡単にできるかな。まあできなくはないんですけど、感覚が結構難しいっていう恐れはあるかもしれませんが、その感覚さえ一回分かっちゃえば深く潜ることは簡単です。あとは初心者であればあるほど、最初のうちからそれを身につけるようにしておいてください。ある程度もう水泳歴が長い、でもバタフライをまだ楽に泳げない、今から泳ぎを変えたいっていう方が、今回ご紹介するコツを実践しても多分すぐにはできないと思います。いずれはできるとは思いますが、なかなか身についた癖ってどうしても直すのが時間かかってしまいますので、早ければ早いほどいいと思ってください。続いて2つ目、これも簡単です。第二キックを打たない。簡単ですか？第二キックって意外と難しいんですよ。どこかっていうと、これ今打ってるキックは第一、次のこのキックが第二キックになります。なんですけど、これ見た目打ってるじゃないですか。実は打ってないんですよ。第二キックって自然に出てくるものなんですね。あえて打つ必要は全くないです。私はこんな風に第二キック結構大きく見えると思いますが、人によっては全く見えないっていう方もいます。それはそれで正解です。むしろそっちの方がゆっくり楽にバタフライ泳ぐことができますので、第二キックは封印しましょう。第一キックだけで泳いでいきます。では最後3つ目のバタフライをゆっくり泳ぐコツをご紹介していきます。ズバリ、腕で泳がないということです。もっと言うと、腕の力を常に抜いてくださいということです。完全に抜いちゃったら水かけないし手動かないっていうのが正解ではあるんですけど、イメージとして最低限手は回せるぐらいの力加減で腕の力を抜く、これをぜひやってください。バタフライを楽に泳ぎたいのであれば、できるだけうねりとキックで進む、これを徹底した方がいいです。腕でも確かに特に男性は力があるので進むとは思うんですけど、長くは持たないですし、腕の筋肉ってやっぱり足とか腹筋に比べたら小さいものではありますので、効率がいいのはやっぱり体幹だったりキックで泳いだ方が効率はいいです。まあ最低やっぱ水の中はある程度お水をかく必要はあります、確かに。でもそれは力で補うんじゃなくて技術面で補うようにしてください。ゆっくり楽に泳ぐってことは、まあ、腕の力を抜いていくんですけど、それでもやっぱり水はちゃんとかけるんですよ。どんなに力を抜いていても技術がある人は水をかくことができます。それで全然進むこともできるし、
もっと力を入れたらもっと水をかくことができるし、なので腕であんまり水をかいてる感覚がないっていう方は、他のスカーリングとかそういうちょっとした技術を鍛える練習をする必要があります。決してバタフライ泳いでたらそれが鍛えられるっていうわけではないです。それはそれでしっかりと練習してから、バタフライはバタフライで練習していく必要がありますので、バタフライの腕の力を抜く、そのためにはスカーリングが必要だと思ってください。あとは腕のかき関して言えば、リカバリーでしっかりと脱力をするということです。ある程度力を入れないで水中をかいているので、それなりに勢いついてリカバリーを行うことはできます。まあ、水の重さを進んでるだけあるので、そのままの勢いで腕を水から出すってなると、勢いはそのままついているはずなので、その勢いを利用してリカバリーを行う、ちょっと難しい言い方しちゃったんですけど、このメリハリを結構つけれない方は多いですね。どうしてもやっぱり水中で力を入れた分、リカバリーでも力が入っちゃって肩が痛いだったり腕が辛いっていうことが起きてはしまいますが、このメリハリが分かるようになるとバタフライは本当に楽になります。私も本当にゆっくりだったらバタフライ一気に200とか500、まあ頑張れば泳げるんですね。でもやってても腕は全然辛くないし、どちらかというと腹筋がしんどいなだったりキックがしんどいなっていう感覚の方が強いので、腕はもうできるだけ形だけっていうイメージでぜひやってみてください。ということで以上がバタフライをゆっくり泳ぐための3つのテクニックでした。ということで本日の動画も最後までご覧いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。3月のイベントもたくさんあるので、ぜひ概要欄からチェックをお願いいたします。では、バイバーイ。